フランス自体にも憧れがあったし、でその発音も好きで、で勉強してフランス留学したいなって。アンスティッチは私のおばさんが教えてくれて、調べたらやっぱフランスの政府が関わってるから結構信頼できるなと思って決めました。そうですね、授業は常にフランス語で授業するから、なんかいちいちこう日本語を通して理解せずにフランス語で直接理解するのがすごい近い近道で楽しいし、クラスの雰囲気とかがすごく柔らかいし、先生もみんな面白いし、生徒の人たちもみんなフランス語に興味を持って集まってるから、すごい楽しく学べるように。こんなんでできるようになるん、なんか自分が本当にフランス語をちょっとでも分かったりするときは来んのかなって思いながら、なんか、その一番初めよりはすごい変化があるなって思います。アンスティッチに来てよかったです。